お伝えします。プログラムに三田、土屋、長岡、斉藤とありますが、斉藤紀子に代わり宇井加菜子が演奏いたします。それではどうぞ。
もう斉藤和志と言われてましたので彼が随分なんか我々の分も頑張ってなんか作ってくれたのはいいんですけど難しいですねはい、そういう感じでした。ちなみに今日のアドリブはオリジナルなんですよね。はいちょっとご説明しますと、途中でタンポみたいなとこがあって、で自由にアドリブを吹いてよいって私が下にぐじゅぐじゅぐじゅって書いたら今日のメンバーの方が今日のコンサートのためにまたそういうパッセージをなんか4人それぞれなんか書いてくださったそうなんです。ですから私も今日聞くのが初めてですし、モネのアドリブバージョンも、ファンタジーフルート版アドリブを今日聞くのはお客様も私も全て世界初演の初めての体験でございますのでよろしく聞きたいと思います。メンバー揃いましたでしょうか。ではザ・フルートカルテットメンバー、そして東京交響楽団首席フルート奏者の相澤政宏先生にメンバーに入っていただいて演奏いたします。どうぞ。